今日も仕事前にですね、緑号のところに来ております。今日もちょっとエンジンかけたり、ちょっと外の外装の方のですね、吹き上げだったり掃除の方をちょっとしていきたいと思います。11月走れそうになさそうなので、12月末にワンチャン行けたらなぁという計画をちょっと今立ててるところです。オートポリスの方もですね、12月下旬になるとちょっと雪が降ったりしますので、難しい気はしますが、まあ、天気はどうしようもないので、一応計画だけは立てていこうかなと思っているところです。ではちょっと掃除だったり、していきたいと思います。今回ちょっとこういうのを試してみようかなと思います。1500円ぐらいでしたかね。さすがにちょっと鳥の羽の4000円5000円ぐらいのできなかったので、していきたいと思います。ボディにひどい砂がこびり、砂こびりついてないので大丈夫かな。モップは押し付けず毛先で払うように使用してくださいということで、ちょっと使用していきたいと思います。結構ですね、見えるかな、砂ぼこりっぽいのがついてるんですけど、意外といけんのかな。意外と取れてますね。ここですると分かるのかな。意外と畑ぐらいだったら良さげな感じです。意外と取れてますね。より取れてはいます。払いのけるぐらいはいいのかもしれないですね。意外と取れてるのかな。取る分には良さそうですね。見えるかな。確かにほこりぐらいは全然 OK ですね。ほう、そんなに。またちょっと試していきたいと思います。結構、さらってしただけなんですけど、砂ぼこりぐらいは結構取れました。意外といけんのかな。エンジ
人ルームからまず行ってみたいと思います。SR エンジンのあのいつものにじみですね、拭いてみましたけど結構ま油だから取れないかなとは思ってたんですが意外と取れてます。意外と取れるもんでした。で拭いたりするのが終わりましたので、またシートカバーをかけてですね、戻りたいと思います。今回結構、適当に拭いてはいるんですけども、拭いてないよりかは全然綺麗じゃないのかな。あとは、3ヶ月持つって書いてあった効果がどれぐらい持つのかなっていうのがちょっと興味津々ですが、拭かないよりかはですね、綺麗になっていると思いますので、また頑張っていきたいと思います。12月下旬にワンチャン行けないかなと画策はしてますが、その時期はオートポリスが雪が多いので、どうなるか分かりませんが、走れたら今年最後の走行できてないので、行きたいなと思います。では最後までご視聴ありがとうございました。